メトロイド。ドゥーム、ババギリウダでございます。今回は3月26日に PS4 で発売したドゥームエターナルをクリア後レビューしたいと思います。それでは早速ですが、まずはこのゲームを一言で表したいと思います。なんか思ってたのと違うけど、始まりがめちゃくちゃ面白くなってた神ゲー FPS。となりました。ではなぜこう思ったかを今から3つの要素で説明したいと思います。ちなみに今回は前作 PS4 版 Doom のことも含めて話しますので、前作未プレイの方はご注意ください。ではまずは1つ目、ストーリーからいきます。ストーリーはデーモンたちにすでに 60% 以上摂取された地球を舞台に、Doom Slayer がデーモンをぶっ殺しに行くといった話となっています。ストーリー自体は正直、かなり複雑な内容となっているため、前作もそうですが、今作の話自体も何が何やらという感じはありました。ただ、今作は前作よりイベントシーンや派手な演出が用意されてあったり、ストーリーを理解する文献などが用意されてあったため、理解しやすいような作りにはなっていました。まあ、個人的には今作も前作同様、プレイに没頭したい人専用のストーリーに感じました。では続いて、戦闘についてお話しします。戦闘はステップ機能が追加され、よりスピーディーになった感じがありましたが、ただ今作はそれ以外に特殊攻撃を頻繁に行うといった必要性が出ていました。特殊攻撃は前作にもあったグローリーキルとチェーンソー、そして火炎放射の3つからなります。今作はステージ上に回復アイテムが置かれていないため、これらの特殊攻撃を頻繁にする必要があり、前作よりも操作が増えた印象を受けました。また今作では敵によって武器を切り替えるといったことがより重要になったため、そういった点でも操作面が複雑になった感じはありました。個人的に今作はシンプルさがなくなり、前作よりも難しくなったと感じましたが、これはこれでありだと思いました。やればやるほど、慣れれば慣れるほど面白いと思える作品です。あと、とても細かいことではありますが、武器ホイールや操作を自由に編集できるといった部分も、個人的にはとても嬉しく思いました。ただ、そうは言っても今作は、ドゥームっぽさが少し欠けていたとも思います。移動の弊害となる床や、一部敵がカウンターでしか倒せないといったことは、ドゥームのスピード感を打ち消している感じがしました。いかに早く敵をジェノサイドできるかが、このゲームの醍醐味だと思ってましたので、そういった点はやはり少し自分には合わないと思いました。では続いて3つ目、探索、やり込みについて話します。まず探索ですが、こちらは前作と比べると非常に深い作りとなっていました。シークレットアイテムといったものやら、前作よりも増えた成長要素を探すのはとても新鮮でした。またステージ自体も前作に比べバリエーションが増えたといった感じもあり、高低差やギミックも増えた感じがありました。個人的にはとてもいいステージ探索にはなりましたが、ただ今作はクライミング要素が追加され、これに対して面倒だと思う人と必要だと思う人でファン票を分けそうな気がしました。で、続いてやり込みですが、こちらはキャンペーン用だとキャラスキンの獲得や武器のアップグレード、収集物などが用意されていました。オンラインの方はウィークリーチャレンジやオンライン対戦などがやり込める感じとなっていました。今作はキャンペーンのやり込みに力を入れている感じがありましたので、そっちのやり込みを気にしている人は結構期待してもいいと思います。ということで最後まで話しましたのでまとめに入ります。良い点悪い点を知りたい人はどうぞ。前作でチェーンソーをほとんど使わなかったので、今作の操作に慣れるのに少し戸惑いがありましたが、そうは言ってもやはり面白かった作品でした。前作よりも難しいため、FPS 初心者にはおすすめできませんが、気になる人はプレイしてみてください。ちなみに私が今回このゲームをクリアするのにかかった時間は、13時間21分でした。難易度はノーマルです。やり込み全部入れるとこれにプラス5時間くらいは遊べそうな気がします。ということで今回はここまで。それではまた。Paint a picture like an artist, you're looking like the victim, but really I am the target, and I ain't asking for anyone's energy.